はいどうもこんにちは、しのぐです。今回紹介する艦はドイツレジェンダリー戦艦のグローサー・クルフィルストですね。通称グローサーと呼んでいきますけれども、こちらの戦艦はドイツ海軍が設計した、超巨大戦艦となっていて、実際にはね建造されなかった戦艦なんですが、こちらのドイツ海軍の、ね、戦艦にはない、三連装手法をですね装備した戦艦として計画されていました。ここにも書いてある通りね、強力な対水雷防御と、強化された水平装甲、そして先進的な対空兵装ということで、これでもかというぐらいね、最強な部分をね様々組み合わせた、戦艦なんですけども、こちらの戦艦ね、なんと現状レジェンズに登場している戦艦の中でも最大の戦艦となっています。先ほども言いましたけど、この戦艦で実際に建造されていないので、実際に建造された戦艦の中でもちろん最大はですねヤマトなんですけれども、このゲーム内ではこのグローサーが、最大のですね戦艦となっています。実際には建造されなかったので、詳しく説明することはあまりありませんが、こちらの戦艦はビスマルク級戦艦の、後継型として、さまざまな、戦艦が、毎年毎年ですね戦中に、ドイツ海軍では研究されていて、西暦の下二桁を取って H41 とか42とかいう表現でね、さまざまな戦艦が設計されていて、このグローサーもその中の一隻だったんですね。終戦間際の1945年に設計された戦艦なんかはですね、なんと主砲が80センチだったりとですね、もうめちゃくちゃなですね超巨大戦艦が計画されていたようですね。どれも実際には建造されず、最終的にですね、ドイツ海軍の戦艦はビスマルク級で止まっているんですけども、レジェンズでは、ないしですね、ワールドウォーシップシリーズではね、ビスマルクの先も一応見ることができるというね、楽しみもありますね。といった感じで、この実装された、グローサーなんですけれども、アップグレードはね、このような感じになっていて、通常の戦艦と同じなんですが、ここですね、ここでなんと主砲がですね、デフォルトでは、これが、40センチですね、406ミリ砲なんですけれども、そもそもドイツ海軍406ミリ砲ないんでね、デフォルトの406ミリでもめちゃくちゃ強力だと思いますけれどもね、これで420ミリにね、口径をちょっとアップグレードすることができます。これによって若干貫通力が増したりとかするんですが、その分ね、装填がちょっと遅くなってしまったりするので、それはね、各々考えていただきたい、使っていただきたいんですが、今回はね、420mm。やっぱね、戦艦は大口径であればあるほどいいので、対艦巨砲主義に基づいて、もともとこの艦がね、めちゃくちゃでかいですしね、最大の主砲を装備しておきます。これによってね、貫通力が若干高い戦艦となっていますね。はい、で、装備品ですが、消耗品に関しては、相変わらずね、レジェンダリー戦艦は修理班が通常の戦艦にも1個少ない仕様となっています。で、着弾観測機も、ドイツ海軍の戦艦なので積めますね。で、ソナーも装備していて、なんと艦艇の発見距離 6km ということで、かなりの、距離まで発見してくれるんですが、何分ですね、この艦自体が超巨大なので、あまりね、不意の敵の駆逐艦との接近戦はあまりおすすめできないかなといった感じです。ただ、主砲はね、見ての通り3連装4機12門なので、火力自体はですね、手数自体はヤマトをですね、しのぐ、火力となっていますね。で、HP も 95,220 とヤマトよりもですね多い HP となっていて、非常にですね強力な戦艦となっています。装甲もですね非常に強力な装甲をしているかと、思ったんですけれども、ちょっと装甲に関してはですね、正直ヤマトと比較してもですね、ヤマトの方がもちろん柔らかい感じはありますけれども、かなりですね食らいやすい印象があります、正直。なので、安易に横を見せずにやっぱりね戦っていく必要があるのかなといった感じです。そしてこのグローサーに関してはですね、戦艦ヤマトの主砲46センチ砲は現状のティア7戦艦の艦首装甲をですね、この艦首のこの装甲を貫通して、攻撃することができると、大抵のですね40センチ砲クラスだったら、艦首装甲ティア7戦艦でも貫通できないんですけども、このグローサーに関してはですね、なんとヤマトの46センチ砲もこの艦首を向けていれば防げる戦艦となっています。ですから、ヤマトに対してはですね、艦を縦にしてしまえば、完全な防御が取れる、完全ではないんですけども、防御力がかなり高い戦艦となっているので、対ヤマトの場合はですね、艦を縦にした運用がいいかなと思います。そういった点ではね、装甲が非常に優秀な戦艦ではありますね。ただ船体規模は巨大なので、横から撃たれるとね、かなり弱い部分も多いので注意が必要です。はい、で話を戻しまして、
で、水雷防御ですね。水雷防御がやっぱり 25% と低いので、まあ、大和と比べるとかなり魚雷に耐性は低いです。おまけに旋回半径もですね、なんと 1km ということ、1km ですね、1000m ということ、1050m ということで、まあ、魚雷の回避もですね、非常に苦手なので、うん、まあなかなか魚雷はね、食らいたくはないんですが、まあ、なるべくね、食らわないようにするしかないという、まあアドバイスしかできないですね。魚雷の駆逐艦に、まあ駆逐艦には注意してくださいといった感じです。はい。で、問題の手法なんですけれども、今回は 420mm 砲装備していて、HP、AP 弾の威力もね、若干向上していますね。まあ、420mm 砲と 406mm 砲、貫通できる、まあ、装甲に関してはもちろん 420mm 砲の方が貫通力自体が上がるんですけれども、まあ、実際ですね、420mm だからといって、敵の戦艦の艦首からね、ぶち抜けるとか、まあ、そういったことはありません。うん、敵のですね、まあ、構造物あたりから、まあ、ぶっ刺していくといった感じで、まあ、使っていくのがいいのかなといった感じです。まあ、実際ね、装填も1秒ぐらいしか変わらないので、まあ、これはね、それほどデメリットにはならないので、うん、まあ、どうせならやっぱり貫通する方をね、装備した方がいいのかなという感じですね。で、副砲なんですけれども、ビスマルクでかなり副砲ね、気に入って使っている人も多いと思いますし、実際このグローサーは PC 版では副砲がですね、まあ、非常に強力な戦艦として有名なんですが、残念ながらレジェンズでは副砲が弱体化されていて、まあこれ若干スキルで伸ばされているんですけれども、まあ大体そもそも PC 版のグローサーだとデフォルトで 7.5km ぐらいの、射程が、まあビスマルクもね、それぐらいあると思いますけれども、まあ、ないので、うん、まあ要するにデフォルトで5キロしかね、副砲の射程がないので、まあ、残念ながらですね、副砲特化といった運用は、まあできないかなといった感じですね。まあ、ただ、副砲をですね、大量にこうやって搭載しているのは間違いないので、まあ確かにね、敵の駆逐艦に接近されてしまった場合には、まあ、非常に、まあ、防御手段としては有効なので、まあ、絶対に使えないってわけではないんですけれども、まあ、使える場面はかなり限定されているというのには注意が必要ですね。そして機動性ですが、機動性は30ノットは出るので、まあ割とですね、速力自体に困ることはないです。まあただしですね、旋回半径が非常に大きいので、魚雷の回避とか反転とかはね、かなり難しいですね。敵前で反転するのは、まず難しいので、船のですね、立ち回り、航行の仕方はね、かなり注意していく必要があるかなと思います。はい、といった感じでね、まあ早速、このグローサーで戦っていきたいと思います。さて、じゃあ早速グローサーで戦っていきますが、まあ、このね、420mm 砲、うん、まあ、これ全問射撃するにはね、もう本当に結構横見せなきゃいけないんで、うん、で、早速ね、こうやって突っ込んでいっちゃうと、かなり危険なのでね、結構所定は、まあ、若干引き打ち気味でも、まあ、いいんじゃないかなと思いますね。はい、見つかってしまうんですよね、こうやって。見つかってしまったらすぐ引き打ちに移って、いきましょう。まあ、早速ね、撃ってみますけど、420mm は、まあ、結構ね、貫通力は高めなので、はい、いいダメージが結構出ます。オーディン削られすぎじゃねえ、あれ、いきなり。まあ、ただちょっとこっちサイド、味方の、うん、まあ、レジェンダリー戦艦同士のね、戦いにもなるのでね。ああ、で、敵のグローサーが見えたんで、これはもうグローサー撃ちましょう。ここでもね、まだ撃てない。これだけやっぱ横見せないと、撃てないというので、まあ、結構ね、きつい。で、結構こうやって、うん、やっぱ、いいね、榴弾の的にもされますね。あ、痛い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 。うん、いろんなとこからこうやって、この角度じゃないとね、全問射撃できないんで、本当にね、まあ、注意が必要ですね。まあ、ただ全問射撃はね、もう、絶対俺は全問射撃したくなっちゃうんで、まあ、絶対全問射撃するんですけど、まあ、一応ね、まあ、気をつけられる、だけは、ま、一応気をつけておきましょう。オーディンからの砲撃にしては痛すぎるな、今の。普通にグローサー、防角も抜かれるんで、おー、すごい。手砲2機全部止めたかな？とにかく、まあ、最初はね、中遠距離あたりでこうやってね、狙っていくといいでしょう。これはウィチタは止まって、いやでもウィチタのこの、バックしますね、バックしますね。いや、バックしてんのか、前進するのか、いや、はまってんのか。いや、前進する。このウィチタ、マジで、ウィチタ本当に狙いづらすぎ。うん、さっきのでもね、再着火されなかったのはありがたかったですね。
さあ、痛いですね。まあ、本当にね、隠蔽も別にもちろん良くないので、いろんなとこから撃たれます。ウィチターも多いですしね、ウィチターは本当に仕留めておきたいんですけど、島裏にいるんでね、撃っていきましょう。もうこれ以上ね、これ逃げられないので、そうそう、前進していくしかないですね。敵の駆逐艦が多分確実に H 点にいるんですけど、まあ、これはなんとかするしかないですね。まあ、味方駆逐艦もね、こっち一隻少ない状況ですから、まあ、戦艦とはいえね、敵の駆逐艦を仕留めなければならない。で、ウィチタがなんかいるので、これはもうぶち込んでいきましょう。いやー、痛いな、やっぱでも、これ 違う。おーっと、削れた。こうやってね、本当に食らってしまうんで、ジャンバールかな？何から食らったんだろう？ジャンバールからにしては痛すぎるような気がするんだけど。これぐらいのね、被弾はでも仕方がないで、魚雷がそろそろね、怖くなってくる時間帯ですね。敵の駆逐艦が近くにいる可能性が高いのでね。ウィチタはね、射撃やめれば多分見つからないで済むと思うんですけど、撃たれるのが好きなのかよくわかんないですけど、はい、もう少しで仕留められそう。まあ、やっぱ結構貫通できるんでいい感じですね。で、はい。で、味方のオーディンがやってくれたと。さて、ああ、来た来た来た、ついに来た、ついに来た。魚雷が来たぞ。で、これオーディンに向かって撃ってんのかな？これ。いや、俺にも来てるな、これ。これは面舵いっぱい。で、オーディンがいると横見してますね。完全に止まってる？で、ああ、魚雷はなんとか回避。もうこれもうダメだな。駆逐艦前進するしかない。オーディンのね、抜きましたね。あ、ヤマトいたのか。すごい遠距離に多分ヤマトいて、視界通ってなかったかな、相手のヤマト。ヤマトに島浦射撃されてたかもしれないですね。はい。というわけで、もうヤマトいるんで、もうヤマトどうにかするしかないし、敵の駆逐艦、もう味方の駆逐艦来てくれたんでね。この救援はありがたい。ここを前進していきましょう。で、敵のウィチタもね、撃てるなら、絶対撃っていくと。結構いい感じでまとまって飛んでってくれてますね。これはいいんじゃないか、これ。あー、でも急停止で。惜しいな。さあ、で、正面に敵の駆逐艦いますね。また私、機動力的にね、敵の駆逐艦を捕まえて、ぶっ飛ばすっていう。あー、いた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 、フレッチャー。これはもうソナー使いましょう。はい、地味にね、まあ、一応、ビスマルクとか乗ってるせいで、艦長のインスピレーションに関しては、副砲のヒッパーのスキルはついてるんですけど、まあ、これだけの接近戦ならもうね、当然必要。で、6キロまで敵艦が見えるので、これは敵のフレッチャー逃がすことはもうないですね。はい、オーディンもいるので、オーディンが撃ってくれてますね。で、魚雷も撃ったんで、で、これヤマトもいるんですよね。まあ、ヤマトに 大変遺憾ですが、榴弾を撃たざるを得ない。フレッチャーに向けてね、鉄鋼弾用意しておくわけにはいかないんで。さあ、これでフレッチャーを仕留めに行きましょう。もう魚雷も撃ち尽くしてるんでね。はい、大丈夫ですね。さあ、今度はヤマトがいるんで、ヤマトもね、今度は AP な装填して、行きましょう。さて、敵のヤマト、これね、艦先飛ばすか。まあ、ちょっと難しいところですが、味方のオーディンの前に出てきそうですね。はい、ヤマトいました。オーディンもいましたね。あー、ヤマトこれ撃てるかな？撃ってましたね。まあ、ヤマトただこれは真横を見せていないですね。ちょっと微妙なダメージ。味方駆逐艦がこれ魚雷撃ってますが、これ これはやばい。味方駆逐やばいんじゃないか、それは。普通に。ああ、魚雷はヤマトには刺さっていますが、ちょっと危なそうで、奥のグローサーがいるんで、そっち撃っていきましょう。こうやってね、撃ってみればね、やっぱグローサーそんなに硬くはないなっていうのがね、ああ、で、味方影をやられましたね。わかるかなと思います。まあ、観測器使えばよかった、今。は
はい、まあ、今2万弱ぐらいダメージ入ったんじゃないかな。あーで味方オーディンがこれ突撃してってくれて魚雷で、おーいい感じにヤマトにダメージ出してくれてますね。これはね援護してあげたいところですが、まあオーディンはね魚雷があるからいいですよね。でまあまたこう後のこと考えるとこのグローサー仕留めておいた方が、うん、こんなに横見してくれてるから。あーでオーディンの魚雷強っ。はい、グローサーも削れてますと。で相手のオーディンも来たんで、あー手法一気死んでますね、オーディン。しかもうん、相手のグローサーからの打ち返しも怖いですが、もうここはもう敵のオーディンに打ちましょうか。うん、多分30センチ砲だとオーディンにうまくダメージ出せないと思いますね。うん、こうやってね艦の上の構造物狙うと、まあ、結構420ミリ砲いいダメージ出せるので、減速して撃とうと思ったけどもう間に合わないな。さあまあ一応、あで撃てそうか。あギリギリ撃てたけど、あーちょっと角度がついちゃって防がれましたね。これはまあオーディンなんとかしてもらう、頑張れ非常に厳しいとは思うが、あ座礁している。うん、ちょっとダメージがね出づらいと思いますけどね、やっぱりオーディンね30センチ砲は。また自分の代わり、あーやってくれましたね、強い。ナイスナイスナイス。あいやでもそのね、いやお羊がオーディンにね取りつか、あーやばい魚雷が、なんだ俺流れ弾の魚雷が、マジかよさあちょっとね流れ弾食らっちゃいましたけど、とにかくね、まあ、運動性が悪いんでもうねかわせないですから、あんな急に来たら。でここで観測機飛ばして全問射撃をねやっぱ決めましょう。もう自分は全問射撃大好きなんで全問射撃しちゃいますね。ですぐに防御して取りたいところですが、間に合うかな。はい、敵のねグローサーは撃沈と。ああ当たれた当たれたもう殴り合いですからね完全に。まあなんとかねこっちが HP 残ってたんで生き残りましたね。さああとは目的の駆逐艦がね、まあ、多分マップの始まりで逃げたんじゃないですかね。はいそういうことでね、終わりましたけれども、あ最後駆逐艦で、ね、見つけるのはやっぱ難しいですけど、やっぱこのグローサーのね操縦もこれ非常に難しい。操縦というか操艦がね、はい非常に難しい。まあこれだけね敵の戦艦が多いとやっぱどこから砲弾も飛んでくるか分かりませんしね。さっきみたいにうん、見えないヤマトからの砲弾とかも飛んできますから、まあ、相関非常に難しい。で出撃費用が26万かかるということで、今度活躍しても8万ぐらいしかプラスにならないっていうね、非常にね厳しい。プレイヤー化じゃないとこれ赤字ですね完全にね。まあ、といった感じでね、ただダメージ自体はやっぱどの戦艦にもねよく出てたと思いますし、うん、やっぱり火力はね420ミリ砲を装備した方がかなりね出しやすいのかなとやっぱ思いました。うん、またやっぱ操縦がね非常に難しいので、ほんとねそこは頑張ってね、あのなるべく横をさらさないようにしてほしいですが、まあ自分はねやっぱ全問射撃しちゃうのでやっぱ横はさらしちゃいますね。まあその辺やっぱ気をつけるしかないという、ことしかないのでね、もうほんと気をつけてください。まあ、というわけでね、まあ、攻撃力は非常に強力ではあるものの、やっぱ防御力にね、まあ、若干結構ね難がある、難しい戦艦なので、まあ、ヤマトほどねパンチ力っていうか貫通力もないですし、まあ、ただあの対巡洋艦とか格下戦艦相手には非常に強力かなと思います。うん、まあでも十分やっぱレジェンダリー戦艦としてね、もちろんやっぱティア7戦艦よりやっぱ全然強いですし、やっぱレジェンダリーとしてのね、まあ強さはやっぱあるかなと思います。それでは今回はグローサーでした。ご視聴ありがとうございました。